好きな話を持っているよ。
してお届けしました、そして今の曲は、その戸塚区の私が密着しているですね町の、ゆるキャラあこいつですねうなしーというこいつ呼ばわりしますねこの方ですね、うなしーというゆるキャラがいます、このゆるキャラの、体操の歌を、お届けしました。本当に MC もなく始めちゃったのでうなしーダンサーズというのがですねいつも何も頼んでなくてもやってくれるんですけどそうそうみんなねいつも盛り上がってくれて一緒に踊ってくれるんですがねそそくさと出て踊ってくださってありがとうございましたすいませんね拍手嬉しい熱いのにねありがとうございます。そんなわけで戸塚区に密着して、テーマソングいろいろ書いておりますカホと申します。初めての方はぜひ名前だけでも、覚えていっていただければなと思います。このなんか星みたいなのは特に意味がないのでカホちゃんと覚えていただければいいなと思います。今日はイオン本木店初めてのイオンなんですね。なのですごい楽しみにして、来ました。私晴れ女なんですけれどもまだねギリギリちょっと雲がアミちゃんの雲女パワーの方が勝ってる気がするけど、雨がね降らなかった分ねすごい良かったなと思っております。あと3曲かなお届けしようと思いますので、ぜひ最後まで楽しんでいってください。てなわけで、今日もとっても暑いですがさっきリハーサルの時にここにですねセミが1匹死んでたんですね。私はもう世界で一番セミが嫌いなんです何よりも嫌いでもうひっくり返るくらいに驚いて逃げたんですけど、もう夏本番だなと思いました。今もねちょっと遠くにセミが鳴いてるんですけれども、毎日ね暑いんで皆さんもねきっとジメジメとしたこの暑さちょっと嫌気がさしているかもしれないんですけど、夏の曲も私あるんですがちょっとね、これから夏祭りとかも多いので、
今日はちょっと気分を変えて春の曲をですね、曲をお届けしようかなと思います。シングルの中からですね曲をお届けしたいと思います。なかなかこう、自分の気持ちに正直になれない、まあ、カップルのねカップルがこう川沿いを歩いてる桜の下を歩いてる、まあ、イメージで書いたんですが、男性目線で、君を大切にしたいという思いがなかなか言えないけど、そういう強い思いが心の中に、ある、まあ、そんな、ちょっと切ない歌ですが、シングルの、タイムマシンに乗ってという、シングルの中からあの日からずっとという曲を、お届けしたいと思います。聴いてください。Thank you.
CD がすごい種類がいっぱいあるんですね。シングルは、今の曲合わせて3種類なんですけれども、4曲入り1000円で割と求めやすい、CD になっているかと思います。本当に 11種類もあるとね、どれを買っていいのかわからないっていう人が多いかもしれないんですけど、こんな曲好きだなとか、何曲目に歌ってた曲くださいとか言ってくれれば、きっとテントの下にいるお兄さんがアナウンスしてくれると思うので、今ならね、ぜひお急ぎの方はお立ち寄りください。私も後で、演奏後にそちらに行きますので、その際はサインももちろんしますので、ぜひ、もう少しねお付き合いいただける方は、後に、物販の方にお立ち寄りいただければと思います。さあ、というわけでちょっとしっとりした曲をやりましたけれども、昨日はですね、私日発三沢球技場にてピッチの上で、横浜 FC の女子サッカーチームの、応援歌をですね一曲入魂で、歌ってまいりました。今日もちょっと曇っているけれども、この曇り空をですね皆さんの力で、風を起こして追い払っていきたいなと思います。笑っちゃいましたね。横浜 FC の女子サッカーチーム、横浜 FC シーガルズさんのテーマソングを作らせていただいております。そちらを皆さんと一緒にお届けしたいと思います。振り付けというほどのものではないですが、サビのところの走り出すその先へというサビがあるんですけれども、その時にですねぜひ、きっと持っているであろうタオルを出していただいて、こう回して、もうどんなリズムでも構いませんので回していただいて、風を巻き起こしていただけたらなと思います。タオル持ってない方も手でねこうやってみてください。私も持ってないので一緒にこうやってできればいいなと思います。それでは行ってみましょう。次の曲聴いてください。トツカ3より The Wind of Seagulls。 走り出すその先へ、横浜の風を追いかけに行こうよ。 The wind of Seagulls。
ぜひ手に入れてみてください。その他商品の、ね、数が多すぎて全部乗らないんですねですが今日も全部揃えておりますので、 T シャツも、クリアファイルとかも全部ありますので、声をかけていただければいいなと思います。 CD ももちろん11種類ありますので、何か一つでも記念に手に入れていただけたらと思います。はい、よろしくお願いいたします。それでは、最後の曲はですね、ピアノ弾き語りでピアノと歌だけでお届けしたいと思います。最新のアルバム、レインツリーというアルバムをですね、5月の28日に誕生日の日に、リリースしました。悲しい涙を、しっかり栄養にして、大きな木に育てていきたい、まあ、そんな思いを込めた、とても、思い入れの強いアルバムとなりました。その中からですね、宿り木という曲をお届けしたいなと思います。本当にいろんな気持ちが、皆さんそれぞれね、一人一人の人間にいろんな思いがあって、それがその人の作っていて、それだけじゃなくて、その周りのいろんな
応援してくれる人や家族、友人などなど関わってくれる全ての人の、気持ちが、今の私になっているんだなと思って、いろんな愛情をこう肌で感じて、作った曲です。自分の中にね宿っているいろんな人の思いを、しっかり形にできるように、これからもね活動を頑張っていきたいなと思います。皆さんも、いろんなことね、大切な人のこととか思いながら聞いていただけたらいいかなと思います。それでは聞いてください。レインツリーというアルバムより、宿り木。苛立ちを隠せずに
全部本編でやってしまったのでどうしよう、いけるかな、ではですね、さっき、あの日からずっとというですね曲をやりましたけれども、その同じシングルの中から、明日もちょっと曇りっぽいので、明日はちょっとねとあるところにお出かけする予定なんです。私そう、まあ、ブログに、ね、書きますけど、なので、明日晴れてほしいなと、いう願いを込めて、はあ、ちょっと息を整えていいですか。イオン。それが生まれましたね。イオン。それでは、皆さん手拍子の準備よろしいですか。OK、はい、それでは聞いてください、明日晴れたら。Yeah.